はい、こちらが、黒川温泉の案内所で、そのちょうど真向かいに豆腐料理屋さんの吉祥かなわかんないけどあれがこちらですね。今機内中なので食べれそうです。豆腐料理屋、こちらにはなんかいろいろ売ってあります。屋台みたいなのが懐かしいですね。それで今からもう温泉ってよかった、3つ埋まって3種類の温泉に入って大満足なので帰ります。